私バレさ。北条の国の戦士で、家は果樹園をやってるの。美味しい食べ物に興味はない？それか、荷車いっぱいの果物を買いたかったり、英雄たちの物語を聞きたかったりしないかな。もしそうだったら、私に任せて。一番美味しい